動画ご覧いただきありがとうございます。きまチャンネルの、きま、と申します。よろしくお願いします。今回は、赤沢森林鉄道に、乗車してみたいと思います。森林鉄道記念館から、丸山戸停車場まで、片道約 1.1 キロ。乗車時間は約10分ほど。樹齢約300年の、天然ヒノキの林の中を、縫うように走る、赤沢森林鉄道、乗っているだけで、森林浴が楽しめます。列車が戻ってきました。係員の方が、素早く連結を切り離し、着回しを行います。こちらの係員の方々は、元隣鉄従事者の方が多いそうです。作業が慣れてますね。乗客が下車後、流行り病対策で、素早く消毒作業が行われます。ご苦労様です。このように赤沢森林鉄道は、皆様に安心して乗車できるように、対策されています。ぜひ乗りに行ってあげてください。昭和62年に復活したもので、この停車場から終点丸山戸までの往復 2.2km を25分ほどで走ります。運転中は安全運行のため、席を立ったり身を乗り出したりしないようにお願いいたします。終点丸山戸では5分間停車し、折り返し運行いたします。折り返し乗車される際は、次の列車にはご乗車できませんのでご注意ください。それでは、美しい渓流と樹齢およそ300年の木曽ヒノキの森を列車が発車します。それでは車窓からの風景をお楽しみください。皆様が乗車している森林鉄道の客車には木曽五色の段が作られています。それぞれ今のさわら、水穂、大野、霞ヶの堀。
回のみそのはじめ祭は平成17年6月に1日で行われました。
きありがとうございました。次回は袋編をお送りしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。